皆さんこんにちは。今日はこれから Mac のカレンダーですね。カレンダーに、Google のカレンダーを同期しようと思います。はい、では Mac のカレンダーを開きます、はい。カレンダーを開きましたら、まずこの左上のカレンダーのプルダウンメニューの環境設定を開きます。で、今ここの iCloud のカレンダーになってますので、ここに Google アカウントを追加します。これですね。こちらをクリックして続ける。でここに Google のアカウントに登録してあるメールアドレスを入力します。で次をクリックして、ここでもまたパスワードを、Google のパスワードを入力します。で、同期したいアプリケーションを選択して、今回はこのカレンダーだけですので、カレンダーにチェックが入っていることを確認して、完了をクリックします。でそうすると、そうですね、仕様になってますので、でこれでバッテンをクリックすると、予定が入りましたね。これで、Google カレンダーと Mac のカレンダーが同期が完了しました。